こんにちは、皆さん。今日は特別な話を持ってきました。それはロードスターの開発秘話と現在の人気です。風を切って爽快にドライブできるアイコン的な車の、そう、その車です。皆さんと一緒にその魅力に迫りたいと思います。皆さんはロードスターがどうやって生まれ、なぜ今も愛され続けているのか知っていますか？この車はただの車ではなく、夢と情熱の象徴なんです。今回はその舞台裏と、なぜ今も色褪せない魅力を放ち続けているのかを探っていきましょう。でもその前にクイズで楽しみましょう。クイズ第1問。ロードスターは何年に初めて発売されたでしょうか？1989年、 B 1990年、 C 1991年。答えは A の1989年です。創造性と革新的なデザインですぐに世界中の人々を魅了しました。クイズ第2問。ロードスターの特徴的なデザインのインスピレーション源は何でしょうか？ A 航空機、 B 英国のクラシックカー、 C 未来都市。正解は B の英国のクラシックカーです。その時代を超越したデザインは多くの人に愛される理由の一つなんです。ではロードスターの話に戻りましょう。この車の開発はただ単に新しい車を市場に出すということだけではなかったんです。それはドライビングの楽しさ、風を感じながらのオープンドライブの喜びをより多くの人に届けたいという情熱から始まりました。1980年代、自動車市場は大きなトレンドの変化の中にあり、スポーツカーは高価格化していました。中開発チームは誰もが手に入れられるスポーツカーのコンセプトのもと、軽量かつ低コストで、しかし十分なパフォーマンスを持つ車の開発に挑みました。ロードスターの成功の秘訣はそのシンプルながらも高い運転性能にあると広く認識されています。この車は豊富なカスタマイズオプションとともに、ドライバーが車と一体になるような運転体験を提供し、これが多くのファンを魅了し続ける要因となっています。クリアなコンセプトとユーザーの声を反映させた開発アプローチは現代の車両設計にも大きな影響を与え、革新的なアプローチが多くの車にインスパイアを与えています。ロードスターは日本国外ではマツダ MX5 として知られており、その設計思想は世界共通です。この車はギネス世界記録に最も売れた2座席スポーツカーとして登録されています。技術の進化に伴いモデルがアップデートされても初代のコンセプト人は一体を維持し、多くのドライビング愛好家から支持されています。技術的詳細に触れることでロードスターの魅力をさらに深掘りします。例えば軽量ながら剛性の高いボディ、バランスの取れたフロント、エンジン、リアドライブ FR レイアウト、高度なハンドリング性能を実現するダブルウィッシュボーン式サスペンションなどがこの車の特徴的な技術的側面です。これらの要素が組み合わさることでロードスターは類稀まれな運転の楽しさを提供しています。他の同時代のスポーツカーや現代の車との比較をすると、ロードスターの革新性や長期にわたる人気の理由がより明確になります。例えば時代を超えてシンプルでありながら高性能を維持し続け、ドライバーに直接的な運転の喜びを与える点で他の多くの車と一線を画しています。このような特性は現代の自動車開発においてもドライバーの運転体験を重視する重要な指針となっています。ロードスターの開発秘話やその技術的な詳細を知ることで、クラシックカーの現代における価値や今後の自動車開発に与える影響を理解することができます。この車の独自の魅力や歴史を深く知ることで自動車愛好家としての視野が広がるでしょう。今回はロードスターの開発秘話と現在の人気について考えてみました。この話題についてどう思うか、また他にも話してほしいテーマがあればコメントで教えてください。この車について知ることでもしかしたら新たな視点や価値を見出せたかもしれませんね。最後までご覧いただき本当にありがとうございました。動画が役に立ったり
面白かったと思われた方は、ぜひチャンネル登録やいいねを押してくださいね。皆さんからのフィードバックやリクエストが、僕の次の動画制作の大きなモチベーションになります。それでは、また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。